者に力を。魔力の高め。の者に力を。なんだ。デディ様、敵の援軍です。慌てるな。敵の指揮官を撃破する。奴らを叩き潰せ。援軍だ。援軍が来るぞ。おお、待ちわびたぞ。よし、バルディアの奴らめ、血祭りにしてやる。女だからってディスタン様のお通りだ。どけどけどけ。これで終わりだ。貴様らの進軍もここまでだ。これに耐えられるか。
者に力を。かの者に風のごとき軽さを。邪魔をするな。こいつでとどめろ。命知らずな。
私としたこと